半世紀生きたもん働きたくないビドヤンです。おざんす。8月14日の朝10時40分です。それでは今日もよろしくお願いします。じゃあお昼ご飯を作っていきます。はい、お昼ご飯焼きそばです。いただきます。夕方になったんで、まあいつものごとくちょっと散歩に出てます。この時間帯は涼しいですね。で、ちょっと散歩がてら帰りスーパー寄って、で、今日の晩ご飯、明日のお昼ご飯のおかずも買ってきます。はい、それじゃ行ってきます。今日の晩ご飯はサバの煮付けとひじき煮です。いただきます。あ、荷物持って結構歩いたからちょっと汗かいたな。まだちょっと汗かくね、動いたら。今日14日の支出は2376円です。スーパーで買い物して2376円です。はい、今日の晩ご飯のおかずとか明日の分のおかずも買ってきました。あと、おやつとかですね、買ってます。預金残高は554万2663円です。はい、今日はちょっとこれポップちょっといい文句が浮かばなかったんで今日書いてません。今日も一日特に変わりない一日でしたね。はい、それでは動画ご視聴いただきありがとうございます。ピロヤンでした。ではまた明日。